お待たせしました。それでは第11レース今大会最速のグランプリ TRF クラススタートしてまいります。カンナンバー1、2番、3番、4番、5番、6番、7番、8番、9番、10番。さあ見た目にも速いのがお分かりになるかと思いますが、さあまずはゼッケン1番ペン選手が14秒8で入ってきている。ホワイトブルーのカラーリング、後方がブラックですね。 KTC スプーンを今通過していく。マシンはレガシーでしょうか。さあ最後の下はクランクを抜けていった。さあ14秒、おっとここで逆転しましたね。ゼッケン2番の高田選手が14秒2で前に出てきている。さあ14秒2はね、まだまだ序の口といったところでしょうか。さあタイヤが温まってくる。そうですね、1分20秒ぐらいでしょうか。まだ現在走行時間が間もなく1分に差し掛かるところ。さあ14秒1を、各社マークしながらタイムを上げていこうというところでしょうか。現在のところトップはゼッケン10番片岡選手が14秒0まで上げてきております。10番、4番、6番、1番、2番、8番、3番、9番、7番という展開。さあここで走行時間が1分を超えてきた。さあここら辺から各社本気を出してくるか。さあまずはゼッケン10番の片岡選手タイムアタック入ってきている。フロントがグリーン、そしてリアがホワイトの NSX、 今 KTC ターンを、KTC スプーンを通過。さあ間もなく最終コーナー、そしてチャンピオンストレート。さあ来ました。13秒台13秒959にまず入れてきたのがゼッケン10番九州大会代表の片岡雄大選手。現在走行時間が間もなく1分30秒に差し掛かるところ。さあ各社他のマシンはどうでしょうか。14秒切ってくるか。浅沼選手が14秒055まで上げて2番手タイム。さあ片岡選手もう1周いくか。おっとうまくかわしてか。さあ松島ヘアピンから3枠1区。さあグリーンとホワイトの NSX、 今最後の双葉クランクを通過。ここは14秒1で戻ってきてますね。さあ走行時間が間もなく、2分に差し掛かってきている。さあタイム順が10番、7番、6番、3番、1番、4番、9番、2番、8番というところ。さあ13秒台もう一人来た。ゼッケン7番酒井選手も13秒961と上げてきている。さあ九州大会代表の片岡選手、山口大会代表酒井選手が13秒台。さあ走行時間が間もなく30秒を切ろうというところ。片岡選手再びタイムアタック。前がこれは空いているチャンスか。KO ターンから松島ヘアピン。さあうまくラインを乗せてスピードも乗せていっている。さあ大きくラインを取って最後のコーナー抜けてきた。さあ13秒941。さあほぼベストで回ってきている。さあ残り時間は間もなく各社20秒切ってきたか。さあタイム順は10番、7番、6番、3番、1番、4番、9番、2番というところ。さあ間もなく3分に差し掛かる。玉選手4番手タイムを記録。さあ4番ゴールイン、1番ゴール、7番ゴールイン、10番ゴール、8番ゴール、2番ゴールイン、3番ゴール、残りは2台。さあゼッケン9番ゴールインで